呪霊な親ってもしかして実はめちゃくちゃ強かった？強いよ。はかりや乙骨が勝てるかどうかってレベル。はかりは確実に勝てないな。仮にボーナス入れても、マッハ3で逃げ回られたら追いつく術がないから罪。領域で閉じ込めればよくね。押し合い強いだろうし。そもそも飛行能力で投射呪法補助してるから、一撃の重さは人間の比じゃない。現状必中効果は五条真人の次に強い領域だと思ってる。まあ人間時点で一級の最上位だったやつが、再生と領域と術式の解像度向上したらそらあっち側よ。地方月宮殿で一回術式発動するだけで二人がああなったんやぞ。呪力ゼロのやつと相性が悪かっただけで間違いなくすごいぞ。リアルタイムでも乙骨勝てるかとか言われてたくらいにはチート。速度、防御力、回復力、攻撃力が軒並みトップクラス。こいつ盛りすぎて巻きの描写のインフレも凄まじいことに。初速に反応できるやつ味方陣営だと巻きぐらいじゃねえかな。